アレッティオのやつ、随分と落ち込んでいるようだな。どうだ、気を取り直して二人で仕事をやってみないか。おあつらえ向きの依頼があるぞ。そうか、アレッティオ。なんだよ。二人に仕事を頼みたい。もう俺はこいつと組むのをやめたんだ。まあそう言うな。どうせお前のもう一人の相棒は怪我をして動けないのだろ、うん、お前たちに頼みたいのはある碑文の採集だ。碑文とはいえ小さな石だ。見落としたりするなよ。大丈夫か、大丈夫だな。では頼んだぞ。仕方ねえ。後の手続きはお前に任せるわ。じゃあな。なあ、なんでこの仕事を受けたんだよ。俺なんかと組まなくたって。なんでもない。呼び止めて悪かったな。行こうぜ。あれが例の碑文か？そんなに古いものでもなさそうだけど。何か書いてあるな。揺るがぬ信頼の証としてこの碑文を残す。なんだこりゃ。まあいっか。あとはギルドに報告して終わりだな。
なあマスター、なんだって俺たちにこんな仕事をやらせたんだ。英雄かぶれのお前にしては随分鈍いな。え？あの碑文は英雄が残したものだ。あの英雄たちもかつてお前たちと同じように仲たがいをしたそうだ。片方が契約解消を申し入れたところ、もう片方は自分に勝ったら解消してやると告げ、その場で殴り合いになった。結局決着はつかなかったが、おのおの何かを吹っ切ったのだろう。二人は改めて契約することを決め、その思いを碑文として残したのだ。ウェスペルの誓い。英雄たちだけではない。ここにいる開拓者たちは皆、多かれ少なかれそういった経験をしている。これはお前たちに預けておく。よく考えるがいい。なあ、もう一度、もう一度だけ俺と依頼を受けてくれないか。ありがとう。もう一度お前と一緒に戦って見極めたいんだ。いろいろ。
よくやりました。油断せずに行きましょう。
悪いな。俺の方からおさらばだなんて言ったのに、こうして依頼に付き合わせて。気を使ってんのか？まあ、前みたいにいきなり切れられるとかなわないもんな。じゃあ、行こうぜ。Thank you.
かったな。やっぱそうか。あ、いや、なんでもない。なんでもないんだ。認めたくないことも認めなくちゃなって、そう思っただけだよ。減ったな。なあ、ちょっといいか。今回の依頼で思い知った。開拓者としての俺の力。悔しいけど、やっぱりお前の方が実力は上だ。でもそれを僻んでいたら何も始まらない。せっかく俺より強い奴が近くにいるんだ。そいつのそばで強さを学ぶ。だから改めて俺と組んでほしい。俺はお前の隣で強くなる。それで最後には絶対歴史に名を刻むんだ。お前と二人で。なんか恥ずかしいな。ちょっと頭冷やしてくるわ。ありがとな。気をつけろ。
せい。すまない。
その程度なら。この程度なら。この程度なら。
この程度なら